はい、世界の料理編です。今回は暑いのでトムヤンくん、トムちゃんとヤムくんと何くん、ミクニくん、失礼しました。トムヤンくんね、トムヤンくんといえばですね、実は世界三大スープっていうのがあるみたいです。中国で言えばフカヒレスープですね。フランスはブイヤベース、タイはトムとヤムとクンです。トムヤンくん、ちなみに日本は何ですかね、ラーメンですかね。今ラーメンはもう世界中、この間ニューヨークに行きましたらね、もうラーメン屋行列してました。めちゃめちゃ高級品なんです。あとロシアでブルシチっていうのもございますけど、今日はこの、ナスはトムヤンくん挑戦してみたいと思います。アイザリオです。トムヤンくんといえば、エビ、これは赤エビを買ってきました。そして、お野菜です。お野菜はパクチー、パクチー、ゲートクルでパクチーで、これね、パクチーの、皆さん見てください、パクチーの枝、そしてパクチーの根っこね、この根っこ大事です。 あとレモングラス、レモングラスね、そして、味付けにシトンベーライムですね。あとキノコ、生姜、タケノコ入れます。赤ピーマン、しめじ、これはこの材料はね、そこそこ変わります。大体こんなもんです。そしてニンニクの薄切り、玉ねぎ細く切っております。そして、サラダオイル、なんといっても皆さんこれ食べさって感じですね、トムヤン君ペーストね。そして天才糖少し、そしてあのエビはですね、今日これすごく形がいいので、あの頭で出汁を取るっていうバージョンもあるんですが、せっかく頭がついているので、こうやって殻を外しましてね、そして、第一関節のとこからあのあれを取って、あのこの綿を取っておいてください。これあの頭をですね、頭をあの出汁に使うっていうバージョンもあるんですが、こうやって背わたを取っておいてください。そして、分量のお水です。では調理します。まず生姜ですけど、皮付きのまま刺してちょっと焦がしてください。ちょっと焦がして香りをつけます。これ焦がすとね、すごく香りが、これはあのタイではあの生姜、ちょっとにに種類は違うんですけど、生姜あります。僕もタイのオリエンタルホテルで5年連続三国フェアで行きましてね、もうタイ料理には結構うるさいんですよ。はい、固形量がつきましたら、でそこにあのサラダ油を入れて、さっきのあの殻ですね、殻のもったいないので、はい、強火で焼き上げます。その殻はあの香り付けなので、後で取っときます。取り除きます。まあエビの香りがしてきました。そうしましたら、この殻を一度取り出します。そこにキノコ、マッシュルーム、これちょっとあの三国スタイルになってますので、あとタケノコ、そして赤ピーマン、そしてパクチーの芯と枝、そして香り付けにレモングラス、よいしょ、はい、よく香ばしく焼き上げます。よいしょ、はい、ここでね、あの香ばしく、
焼いて香りを出してください。香りが大事です。よいしょ、そうしましたらニンニクの薄切り、あ、ちょっと忘れてました、玉ねぎも入れます。ごめんなさい、忘れてました。玉ねぎ入れてちょっと炒めます。よいしょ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 、ちょっと鍋小さかったですかね。よいしょよいしょ、はい、よいしょ、はい、よく炒まりましたら、ここに、天才とね、ちょっと甘みをつけます。そしてトムヤンクンペースト、よしよしよし、ここもあの焼き色つけてください。 焼き色が香ばしくなります。はい、この手焼き色つきましたらお水を入れます。そしてこれよく溶かしてください。ペーストをよく溶かします。そうしましたら先ほどのエビ、よいしょ、ここで沸騰してから 5、6分、煮上げます。そこで味を出していきます。一回強火で沸騰させてください。で 5、6 分煮て味を出します。沸騰した、しましたら中火で、中火の強火です。ここで味を出していきます。あまりアクアパッツァ全然関係なかったです。アクアパッツァの日高君は後輩でございます。はい、1回目の味を見ます。これで大体5分ぐらいにコトコトと、ちゅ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 、よーし、おお、おおからおおから、これで、5、6分煮詰めたらもう出来上がりです。仕上げて、はい、見てください皆さん、トムヤン君、トムとトム、トムってしまう、トムとジェ、トムはトムとジェリーから来てるんですよ。トムとジェリーはチーズか、トムは、煮る、ヤムは混ぜるね、クンはエビということで、でトムヤンクン、ね、はい、5分、あ、エビもちょうどいい煮え方です。じゃあ最後の、見てください、最後の味を見ます。から、おお、じゃあ、仕上げにライムを入れて、ライムの時は火を止めてください。よいしょよいしょ、ライムも、よいしょよいしょ、はい、盛り付けます。それでは豪華にいきます。うっそれでパクチーを真ん中に盛り付けて、トムヤン君の出来上がりでございます。夏にはぴったしかと思います。トムヤン君、エビね、皆さん、エビ、そして混ぜる、スープからそう、混ぜる、そしてパクチー、
まずスープをいかしていただきたいと思います。ああ、いい出汁出てます。ああ、ああ、夏にはエビです。トミヤン君エビ。うん。ああ、辛い。ああ、野菜。あん。エビの頭。開く。すすいます。おお。これ、パクチー。皆さん。たった5分でめちゃめちゃいい出汁がなんとトムヤン君にはオリオンビール、僕はもうこのオリオンビール大好きで、こうやって沖縄の観光大使に指名されましてね、あーこのじゃあ行かして行かして辛いので、あーあー出ました、たまんないです。あ、この辛さがですね、オリオンビールであっという間になくなりました。このトムヤンクンのクンはエビなんですね、知らなかったです。ほんと皆さん、この出汁やばいこの出汁やばいですダブルグーです。どうぞ。この暑い中、皆さんトムヤン君とオリオンビールで乗り切りましょう。ダブルグーです。どうぞ。トライしてみてください。グーです。グーです。